次に左腕のダウンスイングでの使い方についてです。先ほど手首はこのようになってしまうのが一番いけない動作ということで、なるべくインパクト付近、インパクトエリアのあたりを手が先に通って、手のひらが、左手首が甲側ではなく手のひら側に折れているというような状況を作って打撃を完成させたいというお話で進んできました。でそのために今度ダウンスイング、トップのいわゆる大きめのトップのところに来た状態の話でいくと、クラブというのはそのままなるべく左腕というのは力で振ろうとしてしまいますと、遠心力がかかってこのように腕が伸びた状態に早い段階でなってしまいます。で腕が早い段階で伸びた状態になってしまいますと、必ずインパクト付近に遠心力の力でヘッドが前に出てくる作用が自分は発生してしまうと思っています。ですのでなるべく遠心力を発生しないような体の近くをグリップが移動してくる必要があります。そうすることで最小限の遠心力、そしてグリップが近いことによって垂直方向に近い状態のダウンスイングが、作ることができます。でそのためにはどうするかというと、回転で力を出していくというよりは、その落下の重さにある程度動作を任せるという訓練をしなくてはなりません。ですので左腕には何をしなければいけないかというと、左腕のあたりに即座にこのクラブ全体の重さが乗っかるようなトップを作っていく必要があります。ですのでまずはポイントとしては、体から左腕をあまりこのように極端にはまああまり曲げすぎなくても構いませんが、あまりこのように離しすぎてしまいますと遠くから引っ張ってくるような動きになって遠心力が発生してしまいますので、自分では心持ち近いぐらいの肘にもゆとりがピンと張ったところから筋肉が軽く緩んだような状態にできるような位置を目指しましょう。でそこで手首の角度はやはりアドレスと似たような、アドレスで構えていた角度の同じような、少し甲側に折れたような状態で構いません。でそこから重さをこの左腕全体で落下に任せるような形にしていただいて、ダウンスイングの初期もしくは中期のあたりで手首が手のひら側に折れているような状態、まあ、あまりねじるような動きはしない方がいいのですが、自然にそのまま落下に任せてこの前傾姿勢が保たれていれば、手の向きというのも前傾姿勢とほぼ同じような向きになりますので、そのまま重さの力で左手の甲というのは下の方を向いていくことになります。でグリップが正しければ左手の甲が下の方を向いているようなダウンスイングに入っていければフェースというのも開きませんので、あとはそのまま回転の流れに任せて打撃を行っていただければ、左手首が手のひら側にやや折れたような状態のままインパクトを通過することができますので、正しく打つことができます。ですのでまずトップのダウンスイングに入る前にやることは、少し甲側に折れた左手の角度をそのまま維持したまま、ある程度クラブの重さが左腕に即座に移動するような、クラブの重さが立っているような状態にしておいて、左腕をいかに落としていけるかということが重要になります。でその際に遠心力をかけてしまいますと外側に離れる動作になってしまいますので、なるべく遠心力はかけずに左腕をリラックスして落としていけるかということを注意して練習していただければと思います。本日もご視聴ありがとうございました。チャンネル登録よろしくお願いいたします。